はい、よろしくお願いします。今回は高校受験対策の図形シリーズ第22弾の後編をお送りします。で、この動画では3番の解説をやっていきますので、1番2番を見たい方はぜひ概要欄の方からリンクでね飛んで行ってみてください。では早速ね解説始めていきましょう。で、ちょっと画面を引く前にですね、この3番の問題ちょっと確認していきます。で、前回のその1、2番の解説の時もちょっと触れたんですけど、図形の問題っていうのは難しく見える問題が多いです。特に図形が苦手な子は特にそうだと思いますが、こういう感じでね、文字数が圧倒的に多い問題がちょこちょこ出てきます。で、これまあ全部読むとちょっと長くなっちゃうんで割愛しますけど、これ言ってることって図に書いてあることをただ説明してるだけなんですよ。だから例えば、まあ1、2行目いこうか。線分 AE の延長と辺 BC の延長との交点を F と C とかっていうのは別に伸ばして伸ばしてぶつかったの F ですよって言ってるだけだからね。そう。だから、うわ、なんか情報量多そうみたいなテンションで問題を解くんじゃなくって、あ、どうせ書いてあるの、図に書いてあることをやるだけだから確認でいいや、みたいな。ただ、必要な情報、例えば下の方の三角形 AC の面積が30とか、DH が8センチとか、長さとか面積とか角度っていうのはすごく大事な情報だから、そういうのは見落としちゃダメですけど、それ以外は、ああ、そうだよね、はい、書いてある、書いてある、はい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 、みたいなテンションで構わないので、あまり文字数とかで、そうなんか難しそうみたいな先入観を持たないで、ぜひやってください。で、一回ちょっと画面引きますね。で、これなんでかっていうと、自分がですね、図形すっごい苦手なんですよ。学生の時からとっても苦手で、多分数学の中では一番苦手。関数が得意なんですけど、で、苦手だったから、補助線とかひらめかないんですよ。多分友達とかでさ、数学、多分図形が得意なやつとかに聞くと、いや、ここ、ひらめくじゃんみたいな、言うの、ひらめかないってみたいな話をよくしてたのね。でも、こういろいろやっていくうちに、まあ、その学生のね、生徒を指導してる上でもそうなんですけど、自分が難しいんだろうなとか、どうせひらめかないんだろうな、みたいなテンションで問題に臨んでる時ってひらめかないんですよ。基本的に。でもそうじゃなくって、人の肩の力を抜いて、まあ、やれるだけやってみようぜ、みたいな。できるかもしんねえじゃん、みたいなテンションで解いた方が絶対解ける。ひらめきも絶対増えていくので、だからそういう先入観を持たないでほしい。特に図形問題の最終問題でしょ ?1、2、3で。難しいのは、確かに難しいの多いんだけど。でもこの問題とかは、ひらめいたら、俺解説すごい短いんですよ、実は。そう、ひらめいたら勝てるっていう問題なんで、ぜひぜひその辺をね、感じてもらえたらと思います。じゃあ行きましょう。で、今回の問題で、まあ、確認作業はね、割愛して、その ACE が30センチ、あ、ごめん、30平方センチ。どこかっていうと、ここですね。この赤のところが30。ちょっと外にじゃ書きます。こうなってる。で、もう一個 DH の長さが8センチ。あー、ごめん、H 書き忘れちゃった。ここですね、H。なので、ここが8センチなんです。で、図形が苦手だった。まあ、今でも苦手ですけど、苦手な、自分からすると、この問題ちょっとありがたかったんですよ。で、何がありがたいって、情報が少ないんですよね。情報が少ない方が、どこに注目するかっていうとこが、ごちゃごちゃしないから、ターゲットが絞りやすいのね。例えば面積がここも出てて、あそこも出てたりすると、どっちがメインで勝負したらいいのかなとか分かんなくなりやすいんですけど、これ自分の発想ですよ。だから、特に図形が苦手な方は、一応今回、自分が考えた思考回路も話していくので、そこも参考にしてみてください。で、最終的に求めたいのは、線分 EQ の長さです。ここです。EQ ね。ここ X も置いておきましょう。で、情報が2つしかないわけよ。まあ1番でね、これが、合同っていうのは言ってるんですけど、まあ2番のね、長さとか角度は使えないんで、そこは無視です。じゃあどうするかって考えたときに、今回わざわざ前、線分伸ばしたりして、平行四辺形いっぱい作ってるんですよ。伸ばした大きいのも平行四辺形だし、ここももともと平行四辺形だし、ここも平行線引いてるから全部平行四辺形なの。全部ね。ってことは、平行使うだろうと。で、もともと面積のこの30しか勝負できないので、よく使うやつですね、平行線。例えば平行線あったとき、これ中2のね、合同のとこで習いますけど、こうなってて、自分は固定っていう言葉を使うんですが、底辺を固定したとき、高さがどこに移動しても、この三角形全部面積一緒ね。底辺が同じで高さが全部同じだから。
これ平行線の移動なんですけど、をよく使うんですよ。こういう平行四辺形とか平行がいっぱいある時って。特に面積しか勝負できないから。じゃあそれ使うしかないなと思った。で、今じゃあこの赤の元々の三角形、こいつをどっかの三角形に移動できたらいいんですけど、これ、この技っていうのはね、まず底辺を固定するのが大事なの。だから、どっか固定できないかなって考えて、例えば、ここ、これ、CE。これ固定すると、これ固定します。すると、高さってここですよね。で、今、この辺、底辺と、ここの辺ってのは平行なので、高さをピーって移動してきて、B に持ってきて、ちょっと点線引きましょうか。ちょっとね、お前さんごめんなさいね。よいしょ。この三角形。これ、赤と同じです、面積。底辺が同じで、高さを移動してきたんで、平行線で。同じになるんですけど、結局、X を出さなきゃいけないから、右に持ってきたいのね。自分はここに持って、これ気づいたんだけど、これ持ってきても、あれ、この先いけねえなと思って諦めました。いけるかもしんないけど、もしかしたら。じゃあどうするかなって考えた時に、じゃあ違うとこ固定しようかなと思うんだけど、ここを固定すると高さはこいつなんですよ。でも、これと平行線をないから移動できない。移動するなら補助線が必要になるの。自分で補助線引いてね。で、これも同様です。こいつと、こいつを底辺にしても高さは平行線が引いてないから移動ができないと。いや、困ったなってなった時に、じゃあ、この三角形じゃなくて、ちょっと大きな三角形で考えてみようと思ったんです。で、どういうことかっていうと、この三角形、30が入ってないと意味がないから、じゃあその三角形が入ってる、ちょっと大きめの三角形で考えてみたの。青です。この青の三角形。三角形 ACD ですね。まあ赤が含んでるからちょうどいいかなと思って。で、そうすると、これさっきのね、この三角形と違って、ACD のいいところは、一辺が平行四辺形の一辺を使ってくれてるの。もちろんこっちもそうですけど。そうすると、右に持ってきたいんですよ。X に近づけたいから。だから、ここの同じ三角形ないかなと思った時に、もし、結局補助線を引いたんですけどね。自分で。ここに補助線を引いたら、この三角形、三角形 ADF、この青、ADF と左側の青は同じです。面積が。なぜなら、底辺が上で固定されて、高さを平行線同じね。移動してきただけだから。もちろん、こっちに移動してきても、こういう三角形も面積一緒なんですけど、右に持ってきたいんで、あ、こっち持ってこれたなと。いい。今、青と青一緒ね。で、この時に、あ、これ、いいとこ引いたなって思ったんですよ、自分で。まあ、引いてたまたま思ったやつなんですけど、何がいいかっていうと、この青の三角形、この今赤を持ってきたいんですよ。結局メインはここなんで。この30使いたいからね。こいつと、この三角形、面積同じなんですよ。これ、面積同じ。なぜかっていうと、青の三角形から、この三角形 AED、あ、ADE か。これ引いたのがこれですよね。右の三角形から ADE 引いたのがこれですよね。同じものから同じもの引いてるから、残り当然同じですよね。ってことで、あ、これも30なんじゃん。っていうことが分かったの。自分でやったときにね。で、じゃあこっから X なんとか持ってけないかなと思って、でもまだ近づきたいんですよ。近づきたいんですけど、で、この時に思ったのが、あれ待てと。これ赤の三角形ね。赤の三角形、高さ8じゃんっていう。この三角形、もしここを底辺にすれば、高さはここですよね。底辺かける高さ。つまり、ここわかんないちょっとハテナにしときますけど、ハテナかける高さ8でしょ。三角形なんでかける2分の1、イコール30が成り立つわけ。底辺かける高さかける2分の1が30だから。お、来たと思って、じゃあこのハテナと X の関係なんかないかなと思ったのね。で、見た感じ、その前のさ、照明やってたじゃん。照明やった時に、ここが、二等辺三角形って使いましたよね。じゃあこれ前の動画見てない方は申し訳ないんですけど、ここ二等辺三角形の点を使って証明したんですよ。これ、平行四辺形の塊だから、これ、ちゃんとね、ちょっとズルをしていいんだったら、あれ？ここも二等辺三角形じゃんってなるの。
ぽいなるんですよ。結局掃除だから。なるの。なるし、もしそれがね、自信持てないんだったら、例えば、ごちゃごちゃして申し訳ない。ここの角度あるじゃん。結局ね、こいつが二等辺三角形って言いたいんで、ここの角度と、ここの角度同じって言いたいの。二等辺持ってきたかったら。で、ちょっとこれ一回消すね。あとでゴールなんで。この丸と、ここの丸がまず一緒です。これ平行線の錯覚なんで、ここね、が一緒になると。で、ここと、もともとさっき証明したやつ、ABE と DCA が同じだったでしょ。合同で。ってことは、ABE と、BAE の順番だから、BAE と CDA でしょ。CDA だから、ここ、同じなんですよ。合同で同じだったからね。対応するんで、ここが一緒。ここと、ここって平行線の同位角だから一緒なんですよ。ここと、ここって平行線の同位角だから一緒なんですよ。すげえぐるっと回ってきましたけど。だから結局こことこ一緒なんだよね。ちゃんとやるんだったら。だから二等辺になる。二等辺になるっていうことは、こことこの長さ一緒だから、ここ X なの。ここも X なんだよね。X。だから、ここのハテナ X じゃんって。これで全部が繋がったら、式はこれだけなの。もし解くだけだったらだけど。で、あとは解いてって、まあ、左辺で一回まとめましょう。約分して 4x イコール30。で、両辺4で割ると4分の30で忘れず約分しましょう。ということで、答えは2分の15。長さだから一応センチメートル。ですね。これで終了となります。まあね、途中式を書けって言われた場合、まあ、口でちょっと説明したものを1点ね、書かなきゃいけないんで、ちょっと大変にはなるんですけど、一応流れとして、で特にね、今回すごく有名なこの技をすごい多用する問題なので、ぜひぜひ、解けるようになってくれとまでは言わないんですけど、この技で、あ、ここの面積とこの面積同じじゃんぐらいの発見まではできるようにしていただけると、他のもうちょっと簡単な問題とかでもね、使うことは多いので、ぜひぜひ、復習して、自分の力でできるところまでね、こう参考にできるところまではやってみてください。では、今回は、図形シリーズの第22弾の後編ですね。3番の解説をやらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。